い、皆さん、毎度毎度。12月最後の日曜日ね、今年も残すこと、まあ、約1ヶ月ね。で、今日あたりカットするとね、約1ヶ月後に伸びきってしまうから、毎月カットする方はもうちょっと2週間ぐらい伸ばしてから来るんじゃないかなって予想してる。もう伸びきってバッサリ切る方はまあ関係なく来るだろうけどね。あと男のお客さんも関係なく来るだろうけどね。もしかしたらバッサリ切る方がね、でも寒いからバッサリ切る方少ないだろうね。まあ、日曜日だからってね、ガーンとお客さん来るとは思わねえんだけど、皆さんのお店どうかな。はい、しばちゃん先生ね、おはようね。お疲れ様です。早朝結婚式のセットで疲れてしまいました。まあ、いくらでやったんだかね、9時に電車乗りたいので特別にやってあげました。まあ、20、30年前、うちの親が早朝ほらよく袴とあヘアセット、そういうのやったら1万円もらえたりしたね。20、30年前でだよそれ1万円もらうと楽、ちょっとやる気になるんだよねって。あとね、結婚式のセットとかね、そういうのって不慣れだとね、うまくね、できないから余計神経使うんだよね。ほんで、金が取れないってなるよね。うまくできない、下手くそだからね。初めてのお客さんだったら大体断っちゃうよね。いつもね、当店ご利用してるって言われるとね、はい、やりますってもう、やらざる得ないからね。やる、もう下手だけどやるよっては言っちゃうよね。で、それで、あんまり金取れないよね。普段来てるお客さんね、固定客の場合はね。で、それでめんどくせえのがさ、そういう固定客の娘とかね、これめんどくさい。本当に。で、そういうお客さんってね、親がしっかりしてると5000円ぐらいチップ置いてったりするんだよね。だから、アップだけで1万円ってのは当たり前ってば当たり前の金額って言えるんだよね。料金だけど、やっぱり早朝手当、その他込みで1万円ってね、だけでいいですと、だけでいいですって言わないとね。で、中にやっぱり1万円チップ持ってくる人とかね、なんかお菓子持ってきたりさ、東京行った代わりにさ、何か買って持ってきたりして、帰って高くつくから、もう1万円ポッキリって決めてますって、うちはね。まあそんな、うまい言い方がして、まあ、とりあえず1万円、朝やったら1万円ってことにしないとね。とね、掛け声かけてもなかなか取れないのが現状だよね。だからやらねえのが一番、無駄に使いたくないよね。うち下手で、もう最近はね、お得意様以外はもう触んないね、うちはね。だからなかなか取れないね、料金もね。はい、今日も頑張ってね、一日仕事しましょう。はい。